北国新聞ニュースをお伝えします。去年は北陸3県の高速道路で交通死亡事故が発生しなかったことが分かりました。死者ゼロは1972年に一部区間が開通してから初めてです。中部管区警察局の金沢高速道路管理室によりますと、石川県内の北陸道67キロと能越自動車道 13.6 キロでは去年人身事故がおととしより11件減って5件、けが人が13人少ない5人で、死者は2年ぶりに出ませんでした。富山県の高速道路は人身事故10件、けが人11人で、福井県は人身事故10件、けが人14人で、両県とも死者ゼロでした。石川県内では1972年に金沢西と小松の間が初の高速道路として開通し、事故死者は2001年が8人で最も多く、2018年は県内6度目の死者ゼロになりましたが、おととしは3人が亡くなりました。中部管区警察局の金沢高速道路管理室は、北陸の高速道路で年間の死亡事故がゼロになった理由について、新型コロナウイルスの感染拡大に伴い遠出を控える人が増え、交通量が激減したことに加え、煽り運転の厳罰化でドライバーの安全意識が高まったためとみています。また石川県内では先月の交通死亡事故が県警が統計を取り始めた1956年以降で1月としては初めてゼロになりました。石川県警によりますと、先月は人身事故が去年から72件減って126件、けが人は95人減って142人、死者は7人からゼロになりました。月単位で死者がいなかったのはおととし8月以来7度目です。去年は1月末に交通死亡事故の多発警報が出され、年間の死者も40人と2年連続で増え、県警が取り締まりを強化しました。県内での死亡事故ゼロは去年12月26日から続き、県警は新型コロナの感染拡大で初詣などの人出が減り、大雪で外出を控える人や慎重に運転するドライバーが増えたためとみています。いろんな要因が重なってのことでしょうけれども、ね、そうですね、まあ、雪とコロナでですね、はい、交通量が減ったことが、まあ、主な要因のようですけれどもね、はい、まあ、ここはまあ前向きに受け止めて、まあ、とりわけ雪で、路面状況が良くない時期ですからね、まあ、気を抜かず、まあ、安全運転を心がけたいですよね。そうですね。ではニュース解説です。新型コロナウイルス感染症の住民向けワクチン接種について、金沢、白山、野々市、河北、津幡、内灘の6つの市と町が事務手続きなどを共同で行うことになりました。住んでいる自治体以外で接種を受ける場合に手続きが簡単になるそうですが、野口さん、利便性が高まることで円滑で迅速な接種につながってほしいですね。そうですね。このワクチン接種はですね、まあ、原則として、居住する自治体の医療機関か、まあ、指定された接種会場で、受けるということになりますが、はい、まあ、自宅からこの別の市や町に、まあ、通勤通学し、まあ、そこで、接種したい場合はですね、その自治体に、まあ、事前に申請をして、まあ、必要書類を発行してもらう必要があるんですね。はい。しかし、まあ、近隣の その自治体同士が、まあ、連携すれば、まあ、こうした申請や書類が、まあ、不要となりますよね。まあ、職場や学校の近くの病院や接種会場で受けやすくなるメリットがあるんですね。まあ、この連携は金沢市の山野市長がですね、6つの市と町で構成する、まあ、石川中央都市圏の会議で提案したものなんですけれども、はい、まあ、各自治体の市長、町長からはですね、まあ、景気の節減や業務の効率化につながるとして歓迎する声が出ていましたですね。はい、この6つの市と町の人口は71万7000人で、
県全体の6割以上を占めますから、連携がスムーズにいけば接種率を高める効果が期待できそうですね。そうですね。この6つの市と町にはですね、医療機関が少ない自治体もあり、医療機関が比較的充実している、金沢市が他の市町の住民を受け入れることが、この連携では想定されますね、はい、またこの金沢市民もですね、昨年、インフルエンザワクチンの接種を受けた高齢者のうち約 5% は金沢市外で、受診しているそうですから、6つの市と町の中で自由にこの接種場所を選べればですね、ワクチンが受けやすくなりますよね、はい。石川中央都市圏の枠組みではこれまでも医療分野で連携した取り組みで実績を上げてきましたからね。そうですね。2018年4月からですね、金沢市の駅西福祉健康センターで金沢広域急病センターというのが運営がスタートして、6つの市と町をエリアとする3つの医師会の医師が夜間診療に当たっているんですね、こうした実績が今回の取り組みの背景にあると言えそうですし、金沢市はこの広域急病センターも接種会場として利用しようと、そういう想定もしているようですね。さて、そのワクチンなんですが、未知の部分もあるだけにどのような副反応があるのか不安に思う人も多いでしょうね。そこが気がかりでね、迷っている方も多いんじゃないかと思いますけれども、このワクチンは2月中に医療従事者への接種が始まり、4月以降に65歳以上の高齢者、そして65歳未満の人への接種はですね、高齢者への接種がおおむねその終わった後となる見込みなんですね、はい。県内ではすでに会場設営の訓練なども始まってますよね、世界で最も早く接種が進むイスラエルではですね、この2回の接種を終えた人のうち、1週間以上経過した後に感染が確認されたという割合は0.01% にとどまるという、調査結果も報告されていますね、はい。本格的に日本で接種が始まるまで、もう少し時間がありますからね、こうした前例もこれからどんどん出てくると思いますが、参考にしながらですね、国民の方も落ち着いて接種を判断したいですよね。そうですね。さて、椿が鑑賞できる野々市市内の展示施設で地元ゆかりの3品種が初めて揃って開花しました。野々市で生まれた椿の品種には野々市、太平の里、草園、それにいおりの梅雨の4つがあります。4年前に開館した野々市市の施設野々市椿館にはこのうちの野々市だけが展示されていました。野々市市は今年11月に市制施行10周年を迎えることから、市の花木椿を展示紹介する野々市椿館は2年前から本格的に残る3品種を探し始めました。その結果、草園はおととし夏に2鉢が見つかり、太平の里もおととし秋に市内の愛好家が育てていた4鉢を遺族から譲り受けました。太平の里は成長過程だった昨シーズンにつぼみをつけませんでしたが、今シーズンはこのように見事に赤い花を咲かせました。野々市と草園もそれぞれ時色と淡い桃色の花を咲かせ、3品種の開花が初めて実現しました。花は来週中まで楽しめるということで、椿館を管理する高見重藤さんは、野々市ゆかりのコレクションがそれぞれ違う花をつけてくれた、多くの人に見てもらいたいと話しています。兼六園の中にある金城霊宅に硬貨を投げ入れたり小銭を洗おうとしたりする行いが後を絶たず、石川県金沢城兼六園管理事務所などが困惑しています。金沢の地名が生まれる元になった金城霊宅には、芋掘り藤五郎が砂金を洗ったとする金洗い沢の言い伝えがあります。金運のパワースポットとして知られ、特に北陸新幹線の開業後は多くの観光客などが訪れて小銭を投げ入れるほか、言い伝えを誤解して
効果を現おうとする姿も見受けられます。金城霊宅を管理する県金沢城兼六園管理事務所は百万石祭りの前に行う清掃と同時に効果を回収し公園の管理費に充てています。兼六園に隣り合う金沢神社も日頃から境内と金城霊宅の周辺を掃除し効果があれば回収して管理事務所に届けています。管理事務所は小銭を投げ入れる場所ではない、できればやめてほしいと呼びかけています。地元で活動するプロスポーツチームの新しいファン獲得につなげようと金沢市はチームや選手の魅力を紹介する動画を制作しました。金沢市が作った動画はサッカー J2 のツーエーゲン金沢、プロ野球独立リーグ BC リーグの石川ミリオンスターズ、それにバスケットボール B3 金沢サムライズの3チームを取り上げ、試合や練習で奮闘する選手の姿をまとめています。1分半の長編と30秒の短編があるこの動画はホームゲームの試合会場で放映されることになっています。中野戸町は昨日までに旅先で休暇を兼ねて働くワーケーションの候補地に町内にある古民家など4つの施設を選びました。ワーケーションの候補地に選ばれたのは中野戸町末坂の旅館織姫の宿くつろぎ、高畑の農家民宿喜び屋、のとべ上の古民家旧丹後亭、二宮の雨日陰姫神社の4施設です。いずれも町を代表する木造建築で木のぬくもりを感じながら仕事に励める環境が整っています。候補地を選ぶため先月下旬には町の職員や宿泊関係者などが現地調査を行いました。このうち蔵を仕事スペースとして活用する予定の喜び屋では、静かで仕事に集中できそうだといった意見が出されました。中野戸町は来月4つの施設をめぐるモニターツアーを開催し、将来的な移住や定住に結びつけたいとしています。コロナ禍でワーケーションの取り組み、一気に進みますからね。本当に熱心なところが増えてきましたですね、はい。ワーケーションのこう適時であるかどうかというのはやはり仕事の能率が上がるかどうかというのがポイントだと思いますね、はい。そういう意味で言えば、豊かな環境をプラス、おしきせがましくないもてなし力が求められると思います、はい。そうした点からも能登の底力が問われていると思いますね、金沢市五達の小学校校歌の立志式が昨日までに行われ、中学2年生が自立への誓いを新たにしました。金沢市の石引少年連盟が五達の小学校の体育館で開いた先月30日の立志式には、資金大中学校などの中学2年生70人が出席しました。式ではお笑いタレントの太平雅彦さんがピンチの時ほど笑顔が武器になると呼びかけました。そして生徒代表の角尾あゆさんが、将来の夢に向かって日々努力したいと決意を述べました。河北市の高松中学校で昨日、1年生が卒業生に贈るぶどうをモチーフにしたコサージュを仕上げました。高松中学校の中庭にはぶどう園があり、生徒たちが地元特産のぶどうの栽培や収穫を体験しています。卒業生に贈るコサージュ作りは昨年度に続き2度目です。授業で高松ぶどうについて学ぶ1年生85人は、絵の具で色をつけた樹脂粘土でぶどうの実を作り、針金で固定した上で葉やリボンを添えて仕上げました。1年生の一人は、3年生が高校でも頑張ろうという気持ちになってくれたら嬉しいと笑顔で話しました。このコサージュは卒業式前日の来月11日に81人の3年生に贈られます。とっても素敵なコサージュ、喜ばれるでしょうね。そうですよね、いい卒業式になるといいですね。ここまで北国新聞ニュースをお伝えしました。